辛いステージってのありましたね。雪の降る札幌のステージでした。開演15分前に兄貴から電話が入りました。たけし、落ち着いて聞け。今母さんが死んだ。たけしよ、お前がステージにいるときには、言語とやってるときには決して母さんと死に目に会えるとは思わない。母さん分かってる、来ないでいい。そんなこと言ってたらお袋でした。目いっぱいのステージ、その日に涙こらえて笑い顔で終わり、アンコールどうしてもたまらなくなって涙いっぱいになりました。お客さんに断って、お袋の好きだったこんな曲を演奏した。ブルースター。